ですね今朝の7時にパソコンを2台並べてるんですけど、その理由が作動音、動作音がちょっと気になるんで、今朝の7時でこの静かな時間の時にちょっと検証というか違いの動画を撮っとこうかなと思って、ちょっとこれ反則みたいな、手で今持ってマイクでちょっと音拾ってみます何もいじってないのに物理的な音がしてるんですよね。パラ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 っていう。で MacBook の2013年問題ない方は問題ある方はという状態なんですよ。ちょっと伝わるかわかんないですけど、気にしなきゃ気にしないレベルだと思うんですけど、せっかく新しく買ってこんな音今もどうだろうな、この距離感でも音が分かるんですよ。パラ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 って言ってる。なんで今日昼間浜松にはビッグカメラがあって、その中でアップルの、正規プロバイダーっていうんですかね、対応してくるところがあるんで、そこを持っていこうかなと思ってます。